皆さんこんにちは、あおりチャンネルです。今回は新しいお洋服と靴を紹介します。イエーイ。今回は欲しいものとか欲しい感じの服とかもゲットできたし、あとあの素敵なお洋服とかも買えたので本当良かったですね。これはお出かけ着です。学校では前紹介したよね、うん、それでは早速紹介していきましょう。はい、こんな感じでいっぱい買いました。あとね、靴があるんですけど置けませんでした。靴はまた後で紹介しますね。まず一つ目がこれ、フィラで購入した服なんですけど、これはトレーナーの生地のワンピースですね。あのこういう毛欲しかったんですよ。このこういう大きいマークがあるやつほんと欲しくて、あのフード付きも可愛くて、あのこういうのってあんま持ってなかったんですよ。なんか最近すごいこういうの流行ってるのであんま持ってなかったんですけど、はい、今回買えてほんと良かったですね。私は150センチ買いました。いつも130とか140だけど、これはちょっと大きめ。こんな感じね。で、腕のところにもこんな感じで柄がねついております。こんな感じで柄もあります。うん、かわいい。じゃあ次はね、これなんかちょっと袋が多すぎて、ザラで購入した服です。これね、袋いいね。で、中身はですね、これ何これって思う方いるかもしれないんですけども、はい、これはシンプルなハイネックの洋服です。これね、なんか紺色ちょっと青っぽい色のやつを持ってたんですけど、なんかなんか新しいの欲しいなって思ったので、茶色素敵だなと思ったので買いました。あったかそうだよね、今の時期。これ何センチだったのかな、140センチ、これ140センチ購入しました。こんな感じね、首元があったかそう、これ。はい、こんな感じでした。で、次お洋服のラストはこれ、私の大好きなギャップですね。ギャップね、本当はギャップの方が多いかもしれないね、お出かけ着だと。で、まず一つ目、まあ一つ目というか、もうギャップはズボン系、下系なので、はい、まずこれ、白いズボンです。あのね、これね、あの夏用のやつを前持ってたんですよ。夏の半ズボンの白色のやつ持ってたんですけど、すぐきつくなっちゃって白色のがなくなっちゃったので、白色が売ってたので購入しました。白色の着るのまた久しぶりだね。これね、ギャップはね、何センチかとかわかんないんですよ、英語だから。これは150センチ買いました。長い、こんな感じで後ろにポケットが2個ついてます。はい、こんな感じでした。すごい白色い。次はこれ、これね、2つとも同じ種類で色違いを買ったんですけど、これはレギンスですね。レギンスのこれはちょっと青っぽい色で、こっちが黒の色のやつですね。で、これめっちゃキラキラしてて、すごいね、楽なんですよ、着ると。これもね。どっちにしようかなって迷ったんですけども、どっちも可愛いので、どっちにしようと思ったんですけど、どっちでもやっぱいろいろ使えるので、どっちとも買いました。これも150センチ購入しました。本当にね、めっちゃキラキラ。本当かわいい、キラキラしてて、こんな感じでした。で、最後に靴はね、もう何回か履いてるんですけども、これちょっとアングル下変えますか。はい、こちらの靴です。これは何回か試しで履いてるので、ちょっと汚れちゃってるんですけど気にしないでください。これはアディダスの靴です。これは普通の靴は靴なんですけども、ここなんかちょっと底上げがしているので、ちょっと足が長く見える靴
なんですけど、こういう靴初めて履いたのでびっくりしましたね。あと紐はなんか普通の赤い紐とかついてたんですけど、やっぱり派手にアディダスのこの靴紐にしてます。本当にアディダスの柄かわいいよね。ここにダンと、でこれが赤い紐ね、普通の何にも柄がなしの。でもやっぱりねこっちの方がおしゃれかなと思ったので、でまあで全体がこんな感じです。前から見るとすごいかっこいい。アディダスの柄のところが白なので汚れないように気をつけます。ここは、はい、こちらのね商品はなんとね水で洗えないんです。普通にお風呂とかで普通に洗えないんです。なので汚れを落とすときはなんと消しゴムで消しゴムで汚れを落とすらしいです。これなんか店員さんが言ってたんですけどびっくりしました。消しゴムで消せるのって。あの普通のね消しゴムで消せるらしいです。この靴用の専用のあの消しゴムじゃなくて普通にあのこの普通の消しゴムで使えるらしいです。はい、こんな感じでした。はい、それでは早速外へ行って服と靴の2つでねファッションショーをしたいと思います。それでは行ってきます。ファッションショー開始。どうでしたでしょうか。またお洋服買ったらまたこうやって服を紹介するので楽しみにしててください。新しい服本当にね買えてよかったです。こういう服はまたどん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 使っていきたいと思います。それじゃあまたね、バイバーイ。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。そして Twitter と Instagram と TikTok とあおりゲームズもよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。